さっきはアリを退治したので、今度はシールドベアラーにハードで挑んでみましょうか。もちろん皆さんシールドベアラー知ってますよね。知ってますよ。じゃあタケルさんどうぞ特徴を述べてください。盾を持ってるベアラーですよね。ベアラーベアラーベアリングのなんか新しい形。あーなるほどね。本当にちょっと次回やりましょう。ゲームスター、いや共鳴反射ですね。ゲームスターだけちょっと僕がびっくりするぐらいクリックが届いてるんですけど。そうです、あの定期にこちらの攻撃跳ね返しの敵なので、うまく中央のコーンを狙わないとダメージが当たらないので、皆さんその気構えで頑張ってください。ハードでシールドフェア、ちょっとドキドキしますねこれ。ここは対応処理できる。そうですね、作戦としては攻撃してくれて、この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 攻撃してくれて、その後シールド持ってるベアラーを安心して OK。 そうですね、楽しんでみましょう。はい、鏡のような装甲は物理運動反転シールドです。運動エネルギーを反転させ、攻撃を跳ね返す力があります。このままでは手が出せない。ちょっと待って、ブルスを発生させるための重力遮断ドライブはフィールドでカバーできないはず。機体のどこかにフィールドの及ばない部分があると思う。シールドベアが邪魔すんな。今まで何だったんだろう。カメラが回ってた。